もしもし。傷のない人生ってないので、怪我しましょう。楽しく。教えてよ君はなぜ泣くのを我慢して飲み込んでるのが頼よの定規で測られる今日もとりあえずさ教えてよ君はなぜ自分とかくれんぼをしてるの形のあるものばかりにとらわれる今日もとりあえずさ生ぬるいジュースで乾杯くだらない話に万歳だって世界はさこうか全部吸い壊れてしまったやるせない日々だからこそ笑おうわはは記者。아, 있어. 이거 다시 찍어. 아, 진짜 김준이 또 그러네. 심심해. 너 없어요.